吉川鉄道時代から路線は伸びてないみたい。
時はこれらを目標にします。うん、空港ってあったっけ。これから作るのかな。というわけで目標、背景、計画については以上です。何か質問はありますか。はい、何でしょうか。いつものキズナあかりさんとは少し違う。なんで耳がついてるの。はい、この質問にはですね、お答えできません。では質問コーナーを終了します。ご清聴ありがとうございました。柏さんの動画では2度目のゲームモード実況になります。今度こそゲームモードの継続10兆円保有を目指して頑張ります。次回 A 列車でイコンラインゲーム実況夜明けの街編第2回ライア破壊指令電車だって夜は寝たい。皆様おはようございます。柏鉄道の木綱あかりです。この電車が夜明け鉄道吉川線です。昨日はこの路線を開発していこうってお話をしたけど、まずはこの子たちをちゃんと休ませたりしようかなと。今のところ各駅10分停車で夜も休みなく走ってるみたいだから、赤字を垂れ流かわいそうだなって思って。というわけで今のダイヤを破棄して新しいダイヤに変えようと思います。このマップは最初から車庫があるので車庫に止めようかな。車庫に入る時だけ3番線を使ってもらって、この電車は当駅止まりです。降りて降りて。今日からこの街にも終電という概念が生まれたのですよ。止め方方面をご利用のお客様は残念だけど歩いてくださいね。綺麗に入りました。えらいえらい。もう一つ来るので同じ要領で車庫に入れます。あれ、逆に向いちゃった。発車設定はと、ふやあ、下車用の時間設定を間違ったせいで朝用の折り返しの動きになったのかな。こんな程度で動揺してちゃいけないわ。先輩の中には主要路線を半年くらい運休させた人もいるっていうし、私もまだまだマシな方。すぐ気づいてよかった。下車時刻を入れ直してると、よし、動きを確認しましょう。始発はいい感じかや。2本目も同じで止めがたい日。ここからは80分あたり1本の頻度で電車がやってくるよ。パターンダイヤってやつだね。ちなみにこの世界は60倍の世界らしいよ。他の世界の12倍に比べて5分の1ほどしかダイヤを詰められないので時刻表とか出すと寂しくなっちゃうね。でもゲームモードだしこっちの方が平和だろうなって思います。はい、というところで今回は吉川線のダイヤ再設定をご紹介しました。え、内容が薄いって言います。これ秘密なんだけど、その分投稿頻度を上げるっていう作戦らしいです。投稿頻度高い方がいろんな人の目に触れるんじゃないかって。ではこれで締めますよ。次回 A 列車でイコンラインゲーム実況夜明けの街編第3回街の補給線を作れ、豆腐以外の例え方を教えて。皆様おはようございます。柏鉄道の木綱あかりです。ここは止め方駅付近です。今回は人口を増やすことを目標の一つにしていますが、
A 列車でイコウナインでは、これは住宅を増やすということを意味しています。今回はゲームモードなので、資材を運搬して周囲の街が勝手に育っていくのを眺めるのがセオリーですね。はい、というわけで今回はこの止め型資材工場から各地へ資材を運搬する設定をしていきたいと思います。仕組みはわかりませんけど、資材を置いておくとそこが発展していくそうです。あ、もしかしてお砂糖を地面に置いておくとアリンコが寄ってくるのと同じかも。なるほど、そういうことか。というわけでみんなも納得したよね。うん。まず夜明け町まで飛んできたよ。ここが地区の中心になるので、常に資材を貯めておくようにしたいかな。次の場所はオビナ。紹介は初めてね。オビナ湖という湖がある町で、現在の鉄道路線の北の終点です。さらに北に延伸して次の町につなぐ予定があるので、その中間も発展するように資材を置いていきたいですね。今回は資材をトラックで運びたいので、配送所をまず置くよ。まず夜明け町の東側、吉川のほとりの住宅街に置きます。次に夜明け町西側のショッピングモール。畑が多いのでアリさんに引っ越してきてもらいましょう。最後に小比奈湖の付近、まだまだ開発が進んでほしいエリアです。それぞれの配送所に名前を付けます。はい、というわけで配送準備が整いましたです。あとは経路設定ですが、迷子になったので割愛します。お時間もいい感じなので今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。シュガーバイパスを駆け抜けて。夜明け待ちラジオをお聞きの皆様に、10月6日7時をお知らせします。夜明け地区は本日も晴天で暑いくらいの気温です。先日の雨が嘘のようですね。鉄道運行情報です。夜明け鉄道吉川線は通常通りの運行ですが、一部の列車で混雑により遅れが発生しています。これからお出かけの方は余裕を持って出発するようにしてください。次に道路情報です。一般道は黎明道路、明太道路、シュガーバイパスともに通常通りです。交通規制等はありません。この時間はミュージックボックス、皆様からのリクエストを受け付けておりますので、どしどし専用サイトニャイターからご応募ください。では早速一つ目のリクエストです。ラジオネームシャーペンの返信すぐなくすさんから。季節の変わり目で雨の多い時期ですね。なんだかどんよりしてしまいます。でも、だからこそ、雨上がりの爽やかさを感じられるこの曲をリクエストします。ということで、リクエストいただきました。シホのシャイニングスター、お聴きください。知らしめ
きましたのは、シホのシャイニングスターでした。爽やかで素敵な曲です。今日はまるでこの曲みたいに綺麗に晴れましたね。では、爽やかな一日をお過ごしください。満員電車脱出作戦。皆様、こんばんは。柏鉄道の絆あかりです。前回までで鉄道ダイヤを直したり資材を配ったりして時間を進める準備ができてきたので、レポートを確認していきましょう。こちらを見てもらってわかる通り、まだまだ赤字が続く時期です。人口が増えて、鉄道を使う人が増えて、列車を増発できれば解決してくるかなというところなんだけど、列車はすぐに増発した方がいいかもなの。通勤時間帯に混雑が発生していて、ちょっと大変らしいので、この度、ラッシュ用の増発を行いたいと思います。具体的には、朝夕3本ずつの増発です。これでラッシュ時は80分間隔から40分間隔になります。また副産物的に止め型発の終電が22時20分から23時に繰り上げられています。今回のラッシュダイヤ設定は作業の様子もご紹介します。それではどうぞ。時刻は朝4時前。ダイヤウィザードで車庫から夜明け町駅までの経路を設定中です。これは700列車。夜明け町から小比奈までの送り込み回送です。小比奈で折り返し、4時35分始発の701列車となります。2番線からの発車です。1番線には夜間停泊中の列車がいます。701列車は6時43分に止め型に到着。すぐさま折り返し、6時55分発の小比奈駅になります。夜明け町の2番線は朝通過設定にしたので、個別設定で発車時刻を入れます。小比奈に到着。また2番線に止まります。今度は夕方に動きます。18時40分発止め方行き703列車です。終点の止め方には20時48分到着。最後に704列車は最終の夜明け町行きです。夜明け町で運転を終了して完了です。あともうひと手間、車庫にも戻らないとですね。はい、というわけで完了です。今回はラッシュ用のダイヤ設定を行いました。あとなんだか非常に真面目に実況してましたね。私にしては珍しい。ちなみに車両はそこの車庫で寝てたやつを引っ張り出しました。湘南色の211系もめっきり見なくなりましたから、懐かしい感じです。さて今回はこんなところです。ここまでのご視聴ありがとうございます。皆様、おはようございます。柏鉄道の絆あかりです。昨日はラッシュ時に増発しました。そのおかげで
鉄道利益は順調な波になっています。でもそうなると気になってしまうのが子会社の赤字。今はまだ小さくても気がついたらどんどん膨らんで傷が赤字になってしまうかもしれない。それはやだ。絶対に回避しましょう。というわけで、今から赤字の子会社を取り締まっていきましょう。今日の私は赤字ポリス。不名誉な名前になるわけにはいかないので頑張っていきます。一つ一つ物件を見ていきますが、最初はタクシープールですね。めっちゃ近かった。赤字ありますね。調べは上がってんです。え、見逃してほしい？そうはいきませんよ。こっちだってお仕事。あ、何ですかこれ。おかしい。ずっしり重い。仕方ないですね。次からも気をつけてください。駅前高立地のため問題なしと。次の容疑者は団地3兄弟ですね。場所は止め方1丁目。駅があるのでいい立地ですが、すぐ隣の3丁目は工業地帯なので伸び悩んでいます。まあこれは取り締まり対象です。ただし団地1号さんだけは使い道があるので残します。続いての容疑者はお化け煙突です。お化け煙突といえば、煙突が1本から4本まで本数が変わることで有名ですが、2個並べておいたらよくわかんないことになるでしょうが、こんなのダメです。売却売却。はい、というわけで本日のポリス業務は終了です。予定通り赤字が減って黒字になってる。おお、なりました。ただ物件を売っただけなのに不思議だな。何はともあれ、これは好機です。これは夜明け鉄道初の延伸に着手するところじゃないですか。現在の粗利170億、これを使って次回は延伸しちゃいましょう。皆様おはようございます。柏鉄道の絆あかりです。前回思わぬ大金が手に入ったので、今回は延伸を行います。ルートはここ止方駅から南へ行き、川を渡って東へ向かいます。当初の計画の一つ、吉川線南側延伸です。一歩前進した感じだね。今回は一駅だけの延伸ですが、大きな一歩にしたいと思います。それでは工事をしていきましょう。はい、というわけで延伸工事を行います。延伸ルートは上の図で言うとこんな感じです。ちょっと見ないうちに南側でも住宅が増えてきているので、避けながらの線路引きです。ここで急に川に沿って曲がるよ。この小さな川は利根川。小さいけど工業地帯の重要な用水の一つになってるみたい。で、今度は高度を上げて大きな川を渡ります。これが吉川。中洲みたいなものに乗り上げながら橋を架けていきます。着地。駅を置いて延伸完了。あと架線を引いたり道路を伸ばしたりもしたけれど、あんまり言うことなかったのでカット入ります。ちなみに作った駅の名前は三角巣と書いて三角島です。三角巣と書いて三角島。これテストに出ます。はい、というわけで今回はここまでです。思い切って延伸したけどあんまりお金使えなかった。まだお金あるみたいだし、次回も延伸いいんです。次は、そうね、北かな。
皆様、おはようございます。柏鉄道の絆あかりです。終点、小比奈までご案内します。次は、終点、小比奈です。今回は、小比奈より先、北方向へ延伸します。まもなく終点、小比奈です。仕事道具などのお忘れ物をなさいませんよう、ご注意ください。では、今日も一日、ご安全に。というわけで延伸していきます。今回の北への延伸が2つ目の目標になります。経路は小比奈区を回り込むように北へ転進して、北の町まで線路を流すものになります。はい、では延伸していきますよ。元あった線路をそのまま流していくと、せっかくだから湖にちなんだ駅名とかにしたいかも。なんだっけ、なんとかレイクタウンとか。で、この辺に駅をどう？折り返しが難しいと分かってきたんで、大きめの4番ホームまであるやつにするね。そして、駅の配線ですが、こねくり回したものがこちらになります。下から、1番線、2番線、3番線で折り返しが可能です。4番線は、この先の延伸もあると思うので残しています。駅周辺はこんな感じ。レイクタウンというにはちょっと遠い。なので小比奈令和タウン駅と命名します。小比奈令和タウン駅は拡張駅舎として写真館をくっつけます。結構アクセントになるかな。はい、ということで北の延伸は以上になります。もう一つご紹介です。前回、留め方から三角島までの単線で延伸しましたが、当たり前だけど、あれだけの長い距離の単線だとダイヤが組めなかったので間に一駅設置しました。留め方水道駅です。この駅も今後を見据えてちょっと大きめに。はい、今回はここまでです。次回にダイヤの紹介なんかをしようかと。前回、晴れて延伸が完了しました。これで、吉川線は全7駅になります。これだけ長いと、片道で5時間程度かかってしまうので、何か手を打たないといけませんかね。それについては、この通り、今試運転している最中なのです。紹介するのは、もう少し先になります。じゃあ、今日は何をするのって話ですが、ちょっとだけ、今後のこともお話ししようと思います。ここは現在の南の終点、三角島です。ご覧の通り、見事に何もないよね。なんでこんな場所が終点に選ばれたのかな。何かを置きたいんだけど、何かって何かな。はい、もうみんなわかったよね。そう、国際空港です。三角島と目標の4つ目、空港への延伸。これを果たすためには、空港をいつかは作らなきゃいけないので、いい場所を探してたのよね。ほら、ここなら綺麗に置けるでしょ？駅との位置関係もこんな感じ。さて、お値段は？あ、意外と安く建てれる。まあでも、さすがにすぐに空港を建てたりしないけど？空港って黒字にならないとかなり苦しくなるらしいし。ちなみにこんな風に確認メッセージが出るので、確定ボタンといいねを押し続けておじさんを煽る遊びができるよ。ガチャン。あ、手が滑って。ははん、これは夢だ。夢に違いない。というわけで、ちょっとお家に帰って寝てきます。皆様、おはようございます。柏鉄道の絆あかりです。いや、昨日はひどい夢を見ました。うん、夢にならなかったか。まあ、作ってしまったものはしょうがないので、
少なくなった資金を眺めながら放置するとしましょう。そのついでにダイヤの紹介をしようかなと思います。この度、吉川線七駅が無事に開業しました。最初からあった止め方、南夜明け町、夜明け町、帯名に加えて帯名令和タウン、止め方水道、三角島空港の7駅になります。種別として快速を追加して末端となる帯名令和タウンと三角島空港へのアクセスを改善しています。ダイヤグラムはこんな感じです。3時間に快速1本、普通2本が走ります。普通のうち1本は止め方水道止まりです。見てもらってわかる通り、やっぱり単線区間がネックで、三角島空港からの乗車機会は実質3時間に1度になっています。でも今のところはこれで置いておきます。空港で需要がない以上、発車本数を増やしても意味がありません。快速で南夜明け町から乗った人を送り込むのだけ成功すれば OK です。ですが、止め方水道から空港にも行けるようにはしたいため、普通も詰め込んでいます。それを形にするとこうなるのね。その止め方水道駅では、快速による追い抜きがあります。2番線に普通が停車すると、前方から快速、そして普通が現れます。と同時に後ろから快速が来て、一瞬で追い抜かれます。そして間髪入れずに自身も発車という、3時間に一度なのにめちゃくちゃ忙しい便要素が生まれてしまいました。あと、なぜかこの車両もおかしくて、2ドアしかないから多分間違えて買ったんだよね。ラッシュ時とか邪魔そう。というわけで、ダイヤとかミーな要素とかをご紹介しました。お金がないのでしばらく放置するしかありませんが、一応開発具合としては前倒しなので OK です。あとは放置してみないとなんともなので、暇になりそう。せっかく空港も開業したことだし、ちょっと旅行にでも行こうかな。次回、A 列車で行こうないゲーム実況、夜明けの街編。第11回、空港行き快速に乗ろう。鉄道の日だし、ちょっと旅に出ましょう。空港行き快速に乗ろう。次の一番線の列車は11時ちょうど発、快速三方島空港行きです。電車が6秒で参ります。危ないですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。一番線列車が到着します。危ないですから黄色い線の内側に下がってお待ちください。この列車は折り返し11時からの快速三方島空港行きとなります。オビナレイワタウン、ご乗車ありがとう。三方島空港行き、まもなく発車します。扉が閉まります。駆け込み乗車はご遠慮ください。次の電車はご利用ください。快速三方島空港行き、発車します。風がそっと濡れた頬を拭えば、辛い過去もきっと吹き飛ばしていく。 I just keep dreaming, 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 tired。 話を聞かせて、鈍い呼吸が冷め冷めないだ。まるで世界がひっくり返った。手を回し向かうネット。
夜明け町、夜明け町、ご乗車ありがとうございました。夜明け町です。快速三ヶ島空港行きです。次は南夜明け町に停まります。1番線快速三ヶ島空港行き、次は南夜明け町に停まります。まもなく発車します。1番線快速発車します。閉まる扉にご注意ください。コンラインゲーム実況夜明けの街編第12回、あかり都会へ行く。